はい、どうも、宮崎です。ワイドスクワットをやっていきたいと思います。ワイドスクワットは、普通のスクワットとの違いは、ワイドに開くことで、内ももの内転筋群をより多く使うスクワットになります。やっていきましょう。基本、スクワットと同じです。ただ、スクワットは肩幅ぐらいなの、もう半歩ずつぐらい足を大きく開いて、で、開くということは、膝も、つま先と同じ向きを向きたいんで、かなりこう、四方を向くようなここからかなり膝をぐーっと開いていくような形になります。もうちょい下まで行きましょうか。かなりここからぎゅーっとこう結構広めに、膝はもちろんつま先より出ないぐらいを目安にしましょう。ここ膝が内に入りやすいんで、特に内もも硬い人は内に入りやすいです。なのでかなり開いてしゃがんでいきましょう。もう本当に相撲の四方を踏むような形でやります。これ開いて、はい、膝を開いて、でもちろん腰はしっかり立てておきましょう。でワイドにする方が、スクワットだと体が硬くて腰が丸まっちゃう人も、ワイドにした方がしっかり深くしゃがみやすいので、普通のスクワットで深くしゃがみにくい人はワイドからやるというのも選択肢としてはありです。内ももを鍛えるだけじゃなくて体が硬い人にもおすすめのスクワットです。こんな感じですね。しっかり胸を張って上げる、呼吸も同じです。下ろす時吸って、上げる時は口でふっと強く吐くようなのが一応望ましいです。はい、ありがとうございました。それではまた。もも上げ上げ。